い、どうも。今回は胸は育ってるけど本格化はまだだよと教えてあげたい馬娘メイショウドトを開けていきます。大志を抱きまくった子が大半の馬娘にあって、トトウは珍しく自分に自信を持てない子ですね。それだけにサクセスなストーリーが楽しめる育成シナリオで、救いはないのですかとつぶやくだけだった子が、救いはありますと宣言するぐらいの成長が見られますね。フィギュアも綾部と同月登場なのも運命的な何かを感じます。さて、パッケージはいつも通りの段ボール、頭も保護付きな感じです。台座は両足に1本ずつのダボ仕様、尻尾はいつもの無塗装なので今回も柔らかな組み味な予感。本体は全体的に太め、小さくかがんでいるのでタッパは抑え気味ですが、背をピンと伸ばせばオペラ王より高いですからね。太いってより大柄な体だってことでしょう。今回はゴミが見えたので軽く削いでおきました。頭部はしっかりガード付きですね。確かにピョンと出てるアンテナやら耳の紐は繊細そうな様子です。後ろ髪はキュンと内巻きにカールした珍しい造形、栗みたいな形してます。では組んでいきましょう。組み味はいつも通りサクサクに組んでいけますね。タボも型のある環号なので合わせて入れ込むだけ。頭部も同様ですね。頭部も手応えは柔らかいです。つまりは芯材が入ってないってことなので、あんまりグリグリやるとねじ切れる可能性もゼロではないので、ほどほどに。顎まできっちり入りましたし、これにてメイショウドトウ完成です。ちなみにアンテナもふにゃふにゃですね。では詳しく見ていきましょう。このドットさんも1年続いてるトレセン学園夏制服のプライズフィギュアシリーズですが、今までの子たちとはちょっと雰囲気違いますね。そう見える理由は胸のサイズとその造形です。トトウはバストサイズ 99cm で、ウマ娘界で堂々の1位タイ。同率1位はヒシアケボノで、胸以前に高さもビッグですからね。カップが大きく見えるのはトトウが1番で間違いないでしょう。それだけにもう一見して大きすぎませんかって思いますね。腕でギュッとしてるので、アニメでよくあるツッコミをしなくていいポーズなのはいいですね。学校の制服でそうはならんやろって、胸の形に沿った縫製の服がアニメだと結構ありますからね。トトウは馬娘随一ではありますが、このフィギュアシリーズでここまで主張の強いお胸は初めてですね。このシリーズのフィギュアも今までいっぱい出てますが、スレンダーな子が多かったイメージしかないですからね。気になって調べてみましたが、このシリーズのフィギュアになってる馬娘で2番目に大きいのはゴールドシップですね。ただバストサイズは全体の19位になる 88cm となっております。ゴルシもそれなりに高身長ですし、特段お胸が主張してる感じの造形にはなっていませんね。時点がメジロライアンと里のダイヤモンドの 87cm、 その次が 86cm のミホノブルボンと成田トップロードと続きますが、いずれも特に大きいぞって感じなかったフィギュアです。ですから見るからに大きいと感じたのはトトウが初になりますね。そんな胸もあってトトウは体つきが太めに見えます。ただ体つきに関してはこれぐらいが標準でいいと感じます。このシリーズは体の厚さが薄いと常々思ってましたからね。それにしても他のキャラに比べて大きすぎやしないかと。一個前に動画にしたアドマイアベガだって 85cm ありますが、トトウはアヤベと比べても
胸の容積4倍くらいあるように見えますからね。このフィギュアシリーズは、そういった数字より元絵に忠実ですから。元絵の方を確認すると。実に、絵に忠実なフィギュアのようですね。胸もあって、太めに見える体格ですが、3D モデルはどうかというと、体格としては、他の子と変わらない感じに見えます。胸もフィギュアほどには大きくないですが、このフィギュアの参照先が元絵の方ですから大きくなっちゃいますよね。最後に制服についての一言も。今でも夢みたいです。私なんかがドレセン学園の制服を着てるなんて。このリボン5本目なんです。よく引っ掛けたり破いたりしちゃって。純粋な憧れとドジ属性を感じるお言葉でしたね。しかしずっと胸の話しかしてなかったですけど、一番いいなぁと思うのは髪回りですね。実話のバグも1本だけ赤くて目立ってましたが、そこをカチューシャで表現してるのがいいですね。横にふんわりボリューミーな髪は、ウマ娘では珍しい。広がりある髪ですが、つきすぎない、程よい隙間もあって良い感じ。ピンク味強いですが、口も元絵通りな色使い。猫っぽい口も、トトウならではの形です。そして瞳もぐるぐるです。トトウの特徴を、押さえるところは、しっかと押さえてるお顔でしょう。ではでは、ここまで名称ドトウを見てきましたが、なかなかにイレギュラーな存在です。このシリーズで胸がドンとくる子は今までいませんでしたからね。Rサポカへざっと見ていると、絵とバストサイズが合ってないなと思う子はいますが、ドトウほどにドンと来てる子はいない感じです。相方のオペラ王は逆にすごいスレンダーなフィギュアですからね。馬体の対比がえぐいことになってます。アニメやアプリで一緒にいることが多いのを見ても、スーパーホースオペラ王のライバル一番手は、綾部でもトプロでもない、トトウだと思われてるからでしょう。トトウは、トプロアニメの時期はまだ条件馬だったので、G1 は夢のまた夢な状況でしたから、絡みはオペラ王くらいでしたね。そんな彼女が G1 の舞台に上がった頃には、覇王伝説がすでに開幕してましたが、覇王道に挑むこと5度、すべて覇王に次ぐ2着と堂々たる戦績でしたね。特に、秋天と有馬のレースは、これぞライバルなレースで、翌年の春天で見せた末脚は意地を見ましたし、次の宝塚で初めて勝つ布石だった気がしますね。直接対決では2勝7敗でしたけど、レースとしては、互いに拮抗した手に寄せ握る展開で、まさに、ライバルな走りを見せてくれました。最後に勝つのも実にヒロイックで、物語の主役の器なのは間違いなし。勝ち続けるオペラ王、挑戦者ドトウ、泥まみれなトプロの3人でもアニメいけたと思いますね。という感じに次回のトプロにつなげたところで、今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。また覗いてくださると嬉しいです。